なんですけども、今日あのユーストリーム系の方は前田君が担当になりますか。なんか、ああ、なんかね、電話がちょっと今つながらないみたいで、取るんだけど、なんかすごいキーキーキーってなんかちょっとファックスみたいになってて繋がらないんで、あ、じゃあすぐる。ごめんごめん、そんなマジ。うん、携帯の方に繋げてるんだけど、あ、事務所にいるんだったら、じゃあ事務所に電話するよ。事務所ない。あー、そっか。今ちょっとテストを配信してるんで確認だけお願いしますっていうことなんですけど、今週は7時半です。はいはいはい、はい、マジで行きますね。そうだ、何秒か遅れると思います。
でしたか。まあ、じゃあ、ここで再臨したい、配信がスタートというか、そうですね、はい、今のところ、はい、そうですね、はい、よろしくお願いします。
だといつもライン入るから、あーすいません、今日はすごい雪が降ってきて素晴らしいよね、素晴らしい、素晴らしい、素晴らしいですよ。俺いないよ。なんか俺とっていいね、この時間に教えてるからまた飲んでるなと思って俺も。で、あ、飲んでんのかなって言って、飲んでるのって。飲んでたから、飲んでんだったら飲もうって言おうと思って、返事が来ないからもういいやと思って朝起きたら飲んでなかった、よかった。なんだっけ、会議室だよ、会議室だよ、近く。
声出しづらいと思いますので拍手があれば嬉しいです。皆さんこんばんは。お、ありがとうございます。こんばんは。すごい、もう東南市グッズ楽園にこのマイクの声がファーッと響いてますね。ねうわ、だってこれ、はい、ないと初めてでしょ、東南市グッズ楽園でやるの。実はですね、2回目なんですよ。あれ、お、2回目、ね、まあ、去年ね、あの4月にリニューアルを果たしたんですけども、はいはい、その以前にやってたんですけども、その時もめちゃくちゃこうエイサーの皆さんがすごいこの芝生とまた、うん、なんていうんですか、コントラストっていうんですか、まあね、超もう合っていて、なるほど、もう久しぶりのエイサーのね、いい東南市グッズ楽園ですけれども、はい、会場にお越しの皆さん、ようこそ来ていただきました。ありがとうございます。今日3連休の中日ということで、うん、ね、せっかく時間を作ってですね、はい、間に合わせた方も多かったと思います、うん、今日はですね、この後4つの青年会登場していきますので、はい、最後までお付き合いください。はい、さあ、エーサーナイト司会は DJ モーリーとメロディーでお送りします。よろしくお願いします。あ、小山の裏側の宮島もいます。よろしくお願いします。さあ、今日はですね、実はこのエーサーナイトの、ま、イベントはですね、ユーストリームということで、はい、インターネットでも、ま、この中継が見ることができているんですけれども、あちらの赤いね、ランプがついていますが、エーサーの演舞を見ることができるんですが、実はね、沖縄市には、ポータルサイトコザウェブ、コザウェブというものがありまして、はい、でそちらの方のですね、番組があるんですよね、うん、はいはい、でそれでも宮島さんは MC を務めていらっしゃってて、やってますよ、はい、今日も取材に来ていますよね、はい、今日はコザの裏側もですね、カメラがここに入ってますので、はい、ひょっとしたらこの会場で、遊びに来てる皆さんの声を、感想を聞くためにですね、お声掛けするかもしれないので、その時はぜひ素敵な感想を、はい、お待ちしてます。よろしくお願いします。マイク向けたら恥かさしないですか、やっぱり。恥かさしないでよ、もう恥かさすのだってね、あっちにほらビールもね、たくさんあるから、はい、あ、盛り上がって飲んでいただきたいなと思ってます。ちなみにこのコザの裏側ですけども、どんな番組なんですか。え、知らないの。いや、知ってる体で話してるんですけどですね、コザのいろんな魅力、まあ、裏側とは言ってますけれども、はい、食べるところもたくさんありますし、遊ぶところもありますし、文化芸能もたくさんありますので、その辺をまたたくさんの人に見てもらって、知ってもらって、コザにたくさん遊びに来てほしいなという思いで作っている番組がコザの裏側でございます。はいはい、まあ、こちらのユーストリーム放送というね、インターネットで見れる放送もやってますけれども、はい、地上波でも実は放送してるんですよね。はい、RBC の毎週月曜日深夜1時28分からですね、はい、まあ、みんなが寝てる時間でございますけれども、そういう方はビデオ撮ってでもいいですし、はい、YouTube で見てもいいですので、うん、チェックしてみてください。はい、宮島さんのね、また相方はミキトニーが務めていて。ミキトニーですよね。あ、はい、ミキトニー知ってる。やってますね。一緒にやってますよね。やってますよ。はい、うん、たくさんの皆さんがですね、視聴して沖縄市をよりね、知ってほしいという、うん、小山裏側という TV もありますので、こちらの方もチェックしてください。ちなみに、はい、今日は18時から夕方6時から入場無料ということで、うん、たくさん皆さんいらっしゃってるかと思いますけど、初めて来たという方、大きな拍手もらっていいですか。東南植物が初めて来た、結構いますね。いやいや、何をしちゃいます。2回目ですよ、もう3回目ですよ、もうしょっちゅう来てますよという方。あ、それでも初めま
してなかったの多いですね。そうですね。これじゃあぜひまた宣伝してもらってね、はい、たくさんの人を呼んでほしいですね。はい、さあということで今日はこの後夜9時頃まで行っていきますので、最後までお付き合いいただきたいと思います。じゃあ宮島さん、ありがとうございました。ありがとうございました。頑張ってね、バイバイ。軽い感じで行きましたね。僕年上なんですけども、めちゃくちゃフットワークが軽いんですよ。おあのテレビのね、はいはい、あのインタビューもされていくと思いますし、青年会皆さんの声もですね拾って後々、ね、映像として流れていきますので、うん、ぜひ皆さんもコザウェブを調べて、コザの裏側をね見てほしいなと思います。よろしくお願いします。さあこのエーサーライトはですね、このステージから向かって向こう側、白いテントがあります、株式会社サンシャインさんに協力いただきまして、今回もですねリサイクルブース設けてありますので、燃えるゴミ、燃えないゴミ、そしてペットボトルのゴミの分別のご協力までよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。もう大人植物楽園のね、綺麗な芝生なので、ゴミをこうね、自分のゴミはもう自分で片付けていただければうまくできると思いますので、ね、はい、ご協力よろしくお願いします。お願いします。さあまだね、もう少しでしばらくすると暗くなってくるかな。うん、なんか今ちょうどね、はい、ちょっとなんか雲がピンクだったりしてね、え綺麗ですね。うん、まあ、そうにしてもやっぱり沖縄あるだね、うん、夏がやっぱりこう長いね、ね、7時過ぎてぐらいから日が落ちるみたいな、だからさ、そういうパターンですけどもね、まあ、あの週明けてから、まあ、明日かな、はい、海の日ね、休みの方も多くいると思いますけどね。そうか、そうですね、3連休ですよね、月曜日そうだよね、はい、うん、最後のね、あ、最後じゃない、もう夏休みもね、もう昨日からか、はい、今日からか子供たちね、始まってると思いますので、ね、はい、最後まで楽しんでいただきたいと思います。じゃあ今日のトップバッターまず紹介していきたいと思います。今日のトップバッターは鎌田青年会の皆さんです。一見川節で隊列が交差する動きや、三鷹節で一列に交わる動きが演舞の見どころとなっております。さあエイサーナイト in 東南植物楽園、久しぶりのこの場所でのエイサーナイトとなりますので、初めましての方も久しぶりの方もですね、トップバッター、はい、鎌田青年会紹介していきますので、大きな拍手でお迎えください。それでは紹介しましょう、鎌田青年会の皆さんです。どうぞ。ダメ。
しいマリア。
い、ありがとうございました。今日のトップバッターはカマラ青年会の皆さんでした。もう一度大きな拍手お願いします。ありがとうございました。あの青年会の、ね、皆さんもやっぱ仕事をしながらだったりとかあるので、まあ、あの間に合わなかったりとかも ね、 そうだねありますけれども、まあ、今日少人数ながら、ね、はい、お国に飾っていただきました。さあこの後残り3青年会登場していきます。この後は五重区青年会、池原青年会、そして千葉な青年会が登場します。さあもうね一団体終わったらまたそうなんか暗くなった感じもありますけどもね、もちょっとねなんかライトがこう映える感じになってますけれども、そうですね、このヤシの木のライト、ね、綺麗だね本当にね、まあ、このクリスマスになってくるとやっぱ東南植物だけってねやっぱデートスポットだねなるからね、やっぱりね、はい。さあ、この会場にねたくさんのこう子どもたちもですね、来てると思います。はい、夏休み今日からね入ったと思いますけれども、あのお父さんお母さんもですねもう今もう見ての通り暗くなってますので、迷子にならないようにですね手をつないであげてください。さあここでちょっと落とし物なんですけれども、携帯電話これ iPhone ですね、このステージの右手の方で、落とし物が見つかったという報告をいただいております。ここのあたりある方がいればですねこのステージ裏の方に、スタッフに預けておきますので、受け取りに来てください。 iPhone、携帯電話の落とし物が一つあります。そして先ほどオープニングでですね三島さんが来ていたんですけれども、コザ Wi-Fi スタンプラリー開催中ということで、沖縄市のですねエイサーキャラクターのエイボーサーちゃんサナチねたくさんいますけれども、7月の18日から8月の7日までですね、スタンプラリーに参加して応募すると沖縄全島エイサー祭りオフィシャルグッズが抽選で30名様に当たるということなんですね。詳しい応募方法とかね、はい、言い方に関してはですねこちらステージの向かって右手ですねあちら白いテントがあります。白いテントの中にお姉ちゃんがね、はい、いらっしゃるらしいので詳しく聞いてください。景品がですね簡単クラフト締め太鼓、あとシーサー、そして締め太鼓のコラボタオルなどなど、こういったものがですね、抽選の結果ねもらえるということなので、ぜひ8月7日までの間やってますので、どうぞご参加してみてください。はい、以上でございます。はい、さあそれではもうねあちらの方にはですね沖縄市のエースのキャラクターのエイボーとサーちゃんもやってきてますけれども、ね、サーちゃんとエイボーがですね実はリスナー会場にお越しの皆さんにステッカーのプレゼントをやってますので、はい、希望者がいたらですねエイボーからまたサーちゃんから受け取ってください。よろしくお願いします。エイサーライト限定のねステッカーとなっております。さあ2団体目紹介していきましょう。続いては五重区青年会の皆さんです。五重区エイサーは1907年の琉球新報の記事に掲載されており約120年以上の歴史があります。エイサーの特徴としては逆肌口口あやぐといった比較的テンポのゆっくりとした曲などゆったりとした力強いダイナミックな太鼓の動きがルテエーサーとして知られております。また優雅さ漂う女踊りも注目となっております。さあ、この後五重区青年会の登場です。皆さん大きな拍手でお迎えください。続いては五重区青年会の皆さんです。どうぞ。
Yeah.
Thank you.
ありがとうございました。ただいまの演舞は五役青年会の皆さんでした。大きな拍手お願いします。ありがとうございました。去年ね、沖縄全土エイサー祭りのトリを務めた五役青年会ですけれども、去年のその五役青年会が大トリを務めたのをきっかけですね、なかなかやってなかった曲目もあったようで、で今日のその演舞の中にもあったみたいなんですね、通い船という曲目も今回ね披露してもらったということですね。全都エイサー今年はまた早いですからね、9本がね。そうなんですよ ね、 ね、今年は8、9、10ですよね、8月の、はい、9本がやってきますけれども、はい、その8、9、10の、翌週の週末の金、土、日ということで、全都エイサー開催されていきますので、こういった情報はですね、先ほどオープニングで宮島さんも登場しましたコンサートウェブ、沖縄市のポータルサイトがありますので、こちらにね、A さんの情報しっかり、ロックだったり音楽の、ね、情報なども、たっぷり詰まってますので、ぜひ調べて検索してみてください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、残す2団体残すのみとなりましたけれども、今日まだね、やっぱ会場のこのお客さんの数というか、もうさっきね、入り口で測ったみたいなんですけど、はいはい、900人をもう超えてるみたいで、もしかすると1000人届くか届かないかというね。ありがとうございます、ね、本当にすごいたくさんの方が来てくれてますけど、よく見たらさ、子供たちも光るやつ、あ、ね、持ってますね、扇風機みたいなね、いいね、あっちも言うけどさ、ね、結構みんな持ってる ね、 ね、あれ一人がこうやりだすとまた私も欲しい、僕も欲しい、なるよね。なるなる、はい、今日もですね、ちょっとこう、そんなにこうたくさん風吹いてるわけじゃないけれども、うちわなんかもね、スタッフが配ってると思いますので、うちわも受け取ってですね、はい、2団体楽しんでほしいなと思います。さあ、この後じゃあ3団体目ちょっとね、紹介していきたいと思います。3団体目はですね、池原青年会の皆さんです。池原青年会は沖縄市では珍しいケンケナーという鐘を打ち鳴らしながら、千葉青年会ですね、はい、失礼しました。千葉のエイサーは速いテンポでの演舞、また「タンチャメイ」という曲で隣の太鼓と交差し、お互いの太鼓を叩き合うところが特徴となっています。また曲の合間の地方のチンダミの、中にもですね、太鼓をリズムよく打ち鳴らすところも見どころの一つだということですね。はい、ということで、エイサーの年ではね、先週はお休みで、先々週に沖縄市の農民研修センターの方でね、お願いしてもらいましたけれども、その時にもですね、千葉の青年会も登場しましたね。農民研修センターの広場の方ですね、お願いしていただきました。はい、じゃあ今日は東南植物楽園の演舞となります。またね、たくさんの拍手をですね、いただきたいなと思いますよ。じゃあスタンバイ OK でしょうか。OK、はい、ね、それでは3団体目紹介していきます。続いては沖縄市千葉の青年会の皆さんです。どうぞ。
ございました。よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。ただいま年部は沖縄市千葉が青年会の皆さんでした。もう一度大きな拍手お願いします。ありがとうございました。はい、お疲れ様でした。お疲れ様です。地方の皆さんがチンダビしてる間に太鼓をみんなで打ち鳴らして、ね、独特ですよ、誰もね。ですよね、あれもまた他の青年会とは違うところですよね。よく見てみるとこの各青年会の、まあ、衣装もそうですけれども、曲目なんかだったりとか、ね、なんかやっぱそれぞれの特色がありますよね。違いがね、あるよね。はい、さあということで、エイサーナイトイン東南植物楽園も残すところ一団体となりました。来週のお知らせですけれども、今年のエイサーナイトもですね、来週の土曜日で、フィナーレとなりますね。はい、来週はどこでしたっけ。プラザハウスで行われます、はい、土曜日の7時半からですね。はい、プラザハウスはあっちどっちあっちあっちよ、あっち沖縄市の久保田ですね。愛川の交差点のところですね。はい、はい、あちらで行われますのでぜひ来てください。もう今年60周年みたいですからね。あ、そうですよ、すごいよね。まあ、やっぱりショッピングセンターということもあって、はい、まあ、ご飯食べるところもあるし、CD 屋さんがあったりとか、あと ね洋服屋さんがね、なかったりとかもしてますけれども、はい、まあ、買い物しがちですね、皆さんも遊びながらね、はい、遊びに来てください、はい、でその他にも実はエイサーイベントがございまして、はい、まあ、明日7月20日日曜日、アガリナーザとエイサー祭りが宮里中学校で行われます、はい、で来週の7月27日日曜日が風山祭、山内中学校で、そしてあと一つ小座イーサー祭りが小座中学校であります。はい、そちらもよかったら皆さん足を運ばれてはいかがでしょうか。あの各ね、うん、あの中学校区の青年会の皆さんが登場するし、でまたあの屋台なんかもね、あ、そうなんですよ、出てきますので、うん、あの前頭エーサーまでの間に、まあ、お祭りないかなと探している皆さんがいたらですね、はい、ぜひ足を運んでみてください。さあということで残す人団体ですけれども、今日はねもう900人を超える皆さんが、ね、詰めかけていただきました。もしかしたらちょっと増えてる感じもしますよね。だからね、うん、まあ、あの毎週毎週こうやってエーサーナイトは、まあ、今回で今年で8回目になるんですけれども、やっぱりこう時間を追うごとに回を重ねるごとに人が多くなっていってるんですよね。他の他市町村にはない沖縄市、まあ、閉鎖の街を、ね、宣言しているところなので、こういった取り組みを行っております。来週の土曜日、プラザハウスの方でフィナーレとなりますので、来週も足を運んでみてほしいと思います。さあそれでは今日の最後の演舞、青年会紹介していきたいと思います。続いては池原青年会ですね。はい、池原青年会は沖縄市では珍しいケンケナーという鐘を打ち鳴らしながら踊るパートがあります。戦時中に使用された砲弾で作られたケンケナーは演舞を先導する大事な役目を担っています。戦前より踊られている型を変えることなく継承した全体的にスローテンポでシンプルな演舞が特徴となっております。まあ、このね、池谷青年会の皆さんのこのケンケナのこの鐘の音が東南植物楽園にね、またあの不思議な感覚をですね生み出すかもしれませんね。はい、さあそれでは今日の最後の演舞となりますので、会場の皆さん、また一段と大きな拍手をよろしくお願いします。はい、紹介しましょう。続いては沖縄市池原青年会の皆さんです。どうぞ。
どうぞどうぞ。ただいまの演舞は沖縄市池原青年会の皆さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。さあということで、今日のエサーナイトはこれにて終了となります。早くからね、お越しになった皆さんもですね、最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。ありがとうございました。外国人の今日姿もね、たくさんありましたね。はい、ありましたね。じゃあちょっと英語でアナウンスしましょうかね。せっかくなので、はい。Thank you for coming to tonight's Acer Night event. We'll be having it again next week, Saturday at
Plaza House Shopping Center. I hope you guys will come next week too. Bye. Bye bye. すごいね。Shopping Center. Center. すごい発音いいね、やっぱりね。ありがとうございます。まあ、あの外国人がね、本当にこう異国の街なので、こういう形でエースの音が鳴ってくると。やっぱりこう釣られてね、集まってくるんですよね。まあ嬉しいのが本当にあの椅子をね持ってきたりとかブルーシート持ってきたりとかで楽しみにして来る人がね多くなってるっていうのが嬉しいですね。はい。さあ、あのお帰りの際はですね、あちらにステージの向かって向こうですね、すみません、白いテントになりますけれども、リサイクルブースがありますので、燃えるもの、燃えないもの、そしてペットボトルのゴミの分別のご協力までよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まあ来年もね、このエースアナイト東南植物楽園でやっていきたいですからね。ねえ、はい、綺麗ですよね、やっぱりちょっと。ちょっと雰囲気も違って ね、他の会場とも。はい、うん、まあ、こういった形でエースアナイトだったりとか、この前はね、ビギンさんとかをやっていました、はい、他のコンサートの前夜祭とかね。あ、そうですね、いろんな形でこうイベントをやっていくと思いますので、はい、まあ、通常営業の時もね、もちろんこの沖縄市、まあ、東南植物楽園の木々もそうですけれども、動物とかはたくさんいますからね。あ、ね、そうなんですよね。リスザルとか。いいね。もう触れ合いますからね、向こうでね、奥で。そうですよ、ね、はい、みんな家族とかでね、夏休みだし、うん、ね、ぜひ遊びに来てください。はい。さあ、今日のエースアナイト約1000人近くやってきてもらったと思いますけれども、はい、駐車場もね、多分たくさんいっぱいしてると思いますので、うん、ゆっくりゆっくり皆さん歩かしてくださいね。はい、安全運転で、はい、ぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、それではまた来週はプラザハウスでのイベントとなりますので、来週の土曜日にお会いしましょう。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、これ大丈夫。